今夜もどこかの日々のストレス溜めた人たち、くすっと笑おう。ブラックバラエティ神の時間。おやおや、今夜も仲良しなピエロの兄弟が何やらモテるためにいろいろ試しているらしい。ザ・ピエロブラザーズ。さあ、ということで今回もまさかのまさかの大成功ということでね、弟ね、私が初戦敗退ということで、なんで志村が残ってるの。どっちもそうなりがちだっぴ。どこに志村が入っとんねん。本当にここに入ってた。さあ、ということで今回2回戦目いきたいと思います。2回戦目なんだって。さあ、2回戦目はな、ちょっと文ちゃんもびっくりしたんだ。なんだっぴ、このね、ちょっとグーピー、ちょっと今びっくりしたんだけど、あのガンピーは知らないと思うけど、あの名物企画があるんだ。名物企画お兄ちゃんがね、一生懸命作ったロシアンクラッカー。わー、無理、そういうの。そう、あるだろ。あるっぴー。いっぱい箱にさ、糸をぶら下げて1本だけがクラッカー発射しちゃうよっていうロシアンクラッカーっていうのがあるんだけど、一生懸命作るの大変なんだ。あれ作るの大変。びっくりしたんだ、さっき見たらロシアンクラッカー売ってた。アルピー商品化されてるっぴ。あー、なるほど。まさかの。びっくりした。まさかの、うん、思わず勝ちったよ。あー、そうか。いうことは特許取ったよ。特許取れる可能性あったっていう。あるね、これね、ロシアンクラッカー。最近は初めて見たよ、これ。俺も初めて見て、びっくりしたよ。100均結構回ったんだけどね、初めて見た。すごいっぴね、うん、あ、誰がどのタイミングで使うっぴ。そうだな、落ちるしかないもんな、結構使うのな。そうだ、だからこれ、ちょっと開けてみるね。ということで、こちら、まあ、確かにね、これね、やっぱモテる人っていうのは運がいいんだよ。運が一品。お兄ちゃんが見てみる。40にまで結婚できてないんだよ。今回はアニピも一緒でやるっぴ。アニピやんないよ。アニピはでもやった方がいいんじゃないっぴ。これはやった方がいいかもしれないっぴ。やらないよ。あ、そう。もう一押しでいけそうだっぴ。でも本当モテる人って運がいいからね。運がいいよね。そうだっぴね。だからこれ何本あるの。5本っぴね。5本ね。自分で普通に来い。でパーってなった人が負け。今一勝だからね。一勝だっぴ、うん。で、私まだ0勝、うん、これ本当にあのちゃんとした商品だから一発アウト全然ある。全然あるよ。全然ある。やらせないってな。やらせない、うん、やばい。じゃあ行きましょうか。ということで、ガンピーから行きましょうか。はい、ガンピーから、はい、じゃあここでね、開けるからね。顔に向けるとこうだよ。え、顔に向けるの。顔に向けるの。もちろんだよ。怖えよ。じゃあ、ね、これじゃあ自分でできない。何、これ兄貴引いてよ。じゃあ引くよ。いいよ。俺が選ぶから、うん、兄貴引いてよ。いいよ、これね、うん、じゃあ行くよ、うん、あ、怖い。怖い。ちょっと待って本当に怖い。これちょっと何、目をつぶっていいよね、これね。もちろん目、だから3、2、1って言うから。3、2、1ね。 1で目つぶって、危ないから。分かった。3、2まではガン開きしといてね。あの、ちなみに1回やったことあるっぴ、うん、あるけど、うん、ちゃんと何かが飛んできて顔に当たるっぴ。まあ、そうだろうな。それはそうだろう、これ。家庭も。いくよ、はい、3、2、あ、怖っ。1、あ、これは、で一発マジで、うん、
緊張感があれ全部じゃなかったこれ。だってこれ他はもうツルツル抜けちゃうもんね。あ、そうか。あ、本当だ。今アニピが、うん、なさすぎるんだピ。動画にする尺が取れないピ。やばい、スローモーションでお送りしようかな。スローモーションでいいんだピ。あのキャンピのスローモーションを50回ぐらいやろうかな。じゃあちょっと待って、じゃあこれ参考考えてきたんだっけ。もう一個あるよ。じゃあこれでもうだから俺が勝ったらばさ、うん、もう3ポイントで。おい、どんどんドリブルに近づいてくるこれがね、イエローであってバカではないんだよ。どうする。あと1本あるから、うん、じゃあ次の勝負は最終戦だよ。最終戦やるっぴー。